根近町の堀切海岸に来ましたけど、台風3号の影響なのかどうか分かりませんが、なんか、仕掛けの針にゴミがついて釣りにならないという釣り仲間船長者がいましたけど、ちょっと自分で試してみます。今から始めます。では1投目。参ったね。おはようございます。コングです。堀切海岸です。3日前に来た時は台風3号の影響でもう長い波足でクーラーボックスを倒され砂まみれになってしまいました。で、昨日おとついもね、まだ台風の余波が残ってた感じでね、今日はいいんじゃないかなと思って来ましたけどね、ちょっと波ありますね。今から始めます。では1投目いきます。オーダーの方が多いですね。
高速の中に駆け上がりありますね。ありますね。高速に入ってするぐらいかな。作れませんね。入ったところで当たりしましたね。キスなのかどうなのか。ちょっと測っていますね。シャクスケールさんから提供いただきましたシャクギススケールです。ちょっと小さいですけど初めてこれで測っています。14センチですね。小さいですね。もうちょっと大きいピスで測りたかった。